こんにちは、よしかです。今回は、OD ミキサー後の置き攻めを解説していきます。先日のバランス調整で置き攻め状況が一変したので、まだ整理しきれていない人が多いのではないでしょうか。バランス調整の詳細は、概要欄のリンクから動画をご覧ください。さて、今回の動画では、次の3項目に沿って解説していきます。OD ミキサー後の状況、角受け身への置き攻め、SA に発動。それでは解説スタートです。はじめに OD ミキサー後の状況を整理したいと思います。OD ミキサー後はプラス25フレームからプラス9フレームに変更され、相手との距離があまり離れなくなり、この変更によって、今までできていた置き攻めができなくなりました。特にラッシュやタメワールの置き攻めなど、攻めたりドライブゲージを回復したりなどの、状況に合わせた展開作りがしづらくなりました。そして中央では、その場受け身にしか打撃を重ねることができません。なので今回の調整で、置き攻めをするためには、受け身確認が必須になりました。さらに SA2 の発動がかなり難しくなっています。その場受け身に対して SA2 を発動してしまうと、有利フレームが少なくなったため、竜巻の中から相手を押し出すことができず前段パリーされてしまうので、何の策も仕掛けられません。そして有利フレームが減った影響で、後ろ受け身に対して発動する場合も、一部のキャラクターの SA や弾抜け技が確定してしまいます。SA2 発動のキャラごとの各班の有無は、動画の後半で解説しますが、以前のバージョンのようにとりあえず発動はできなくなったので、覚えておいてください。続いては置き攻めについてです。その場受け身には打撃重ねを、後ろ受け身には様子見をしましょう。その場受け身への打撃重ねの候補としては、次の3つのうちどれかをおすすめします。前中パンチ、ビ歩き、しゃがみ中キック、しゃがみ強パンチ、モダン限定、強アシスト。前中パンチ重ねは最速でボタンを押してしまうとスカってしまうので、一瞬待ってから重ねましょう。しゃがみ中キックもその場から重ねようとするとスカってしまうので、ビ歩きしてから重ねましょう。中攻撃の後は弱サイクロンを入れ込んで、レンガを作りつつドライブゲージを削ることをまずは目標にしたいところです。また、強サイクロンで密着有利を作りに行くのもいいでしょう。しゃがみ強パンチ重ねは SA がある時に、ヒット確認からリターンが出る選択肢です。ガードされた場合も各班がほとんどないので、SA1 で画面入れ替えを狙いたい時などはしゃがみ強パンチを重ねましょう。その場受け身への打撃重ねの注意点を、2つ紹介します。OD ミキサーが当たる位置によっては、歩いて前中パンチ、弱サイクロンをすると、各班になってしまう場合があります。近距離でヒットした場合はその場から前中パンチをするようにしましょう。そして強キック重ねについてです。4フレーム相打ちでコンボができたり、ドライブゲージ回収量が多かったりと、一見 OD ミキサー後に重ねる技として良さそうですが、ガードされた場合に、4キャラを除いて各班があります。防御側に4フレーム暴れをする理由がほぼない状況なため、リスクリターンが合いません。なので一部キャラ以外への強キック重ねはやめておきましょう。そして後ろ受け身についてです。後ろ受け身の後は強 R が前ジャンプに引っかかるなど、瞬時に受け身を判断できれば以前のような展開作りが可能ですが、正直かなり難しいです。少し練習してみたのですが、その場受け身に打撃を重ねつつ、後ろ受け身に強 R を出すのは、私には無理でした。練習してみて両対応ができるようなら、強 R を使いたいところですが、とりあえずは直接的な置き攻めをするのではなく、歩いてラインを押し上げることを目標にしましょう。最後にユーサールの発動についてです。その場受け身に対しては、バーンアウト時の削り目的以外で発動することは、基本的にやめましょう。この動画の初めの方で解説したように、パリーされた場合に何の策も仕掛けられないので、発動する意味がほぼありません。
そして後ろ受け身に対して発動する場合ですが、相手のキャラごとに SA や必殺技で、弾抜けができるかを覚えておく必要があります。全キャラの各班の有無を調べたものを、X と YouTube のコミュニティに投稿しておいたので、概要欄のリンクからご覧ください。ここからはそちらの表の見方を、ジェイミーを例に簡単に説明します。この表の丸は、ユーサール発動が、一方勝ちするという意味になっています。例えば後ろ受け身時の OD 無敵技ですが、このように空振った後に竜巻がヒットします。そして三角は、相打ちする、という意味です。相打ち後の状況は技ごとに違いますが、備考欄にその状況が大体書いてあると思うので、そちらを合わせてみてください。そして×は、各班、になっています。ジェイミーの場合ユーサール発動時には、どちらの受け身でも SA3 が確定してしまいます。弾抜けの欄には何の技で弾抜けされるかが、基本的に記載されています。強化系 SA がある場合には、その SA の発動後にどうなるかが記載されています。以上です。参考になったという方はぜひチャンネル登録、高評価、メンバーシップをお願いします。